どうしても右手を使ってしまって困る、そういう人に向けて今日はねちょっとお話したいと思います。皆さんこんばんは、原田ゴルフ原田修平です。今日は右手の使いすぎをどうやって直すのかっていうのをねちょっと解説していきたいと思います。右手利き手だから使いたい、使う方法、使い方、もういろんな動画があると思うんだけど、もうそもそも使いたくないっていう人もいるんだよ。もう全くいらない、左手のみで打ちたいと、それでも使っちゃうっていうね、そこら辺のなんでっていうところをちょっとお話ししたいなと思います。これはまず右手、そもそもの右手で握り方が悪い人が多いんですよね。綺麗に握れてないんですよね、ちゃんと握れてない、右手がね。結構右手の握り見るとゴルフの腕前がわかるって言われてるんですよ。これどこなのっていうね、そのどこをちょっと今日話しますよ。そうすることによって右手は使いたくても使えない、もしくは使い方がわかるっていうね。使ってかつ飛ばせれば一番いいんでしょ。でも使ってる感覚なくてそれで使えたら一番いいから、そういう方法をちょっと解説しますけれども、3つのポイントでお話します。1つ目が指で握る、2つ目が V の字、そして3つ目がトリガー、この3つですね。じゃあ1つずつ、まず指で握る。これはこうやって握っちゃってる人が結構多いんですよね。でこれだと何が悪いのかって話ですよ。これで握るとどうしても右手で叩きたくなるっていうのは、どうしてもしなりを感じれないからなんですよ。しなり、ここを押しても全然何にも感じないんですよ、手のひらってね。でもここを押すとほら、ここに指にしなりを感じるでしょ。この目つぶってもほら感じる、ここに感じたいんですよ。そうするとここで切り返しの時に指で感じるっていう、これがめちゃめちゃ大事なんですよね。だからここで握っちゃうと感じないんですよね。そうすると感じないからいつ使うか分かんなくなってくるんですね。そうするとタイミングが狂っちゃうってことね。なのでちゃんと指で、握り方の練習はこうやって指で引き入れる、これできないんでみんなね、でこうやっちゃうんだね。指だけで引っ掛けるようにしてやると。いやそんなこと言ったってね、指みんな短いんだと。いや大丈夫、僕以上に短い人はいないから、僕結構短いんだってね。短くてもちゃんと指で引っ掛けれるから、指で握ってみてください。そうすると少ししなりを感じれるので、まずこの指で握るということをまずやってみてください。まあ、感じ方は片手でこうやって指に感じる、この時にちょっとここの手のひらのここをちょっと広げて握らない、この空間を作る感じ。そうすると簡単にしなりを感じれるから、感じてこう出ると、指で握る感覚っていうのを作ってください。これフィンガーグリップとか言いますね。これが一つ目で、二つ目が V の字ね。そこから今度はここ指で握った状態で振った時に、最後にこの人差し指と親指ね、まあ特に親指とかがガーンとこう結局使わさっちゃってる人が多いわけだから、この2本の指を何とかしたいわけで、そうするとどこの押さえればいいかっていうと、これがポイントで、ここなのね、ここ V の字、これを締めてるか締めてないかで結構変わる。こういうタイプも中にはいるよ、これで強い人、こうやってる人も。でも基本はこういう感じにしたい、少し締めるの。車の運転こうやって締めて運転してる人いるんだよ、ゴルファーで。いつでもグリップできるようにってね、こうなっちゃダメだ、こうね。ほらゴルフのここは結構ゴルフの上手い人と下手な人の違い、ほら僕の指見て、ここめっちゃ筋肉あるんだよ、ここにこうプニプニの筋肉で、この指の筋肉は発達するんですよ、こんな感じ。はい、これでいくと、うまくそのクラブが右手がこう内側から入りやすくなるね。ちょっとやり方、これをこういう T ペグをここに挟む、挟んで構えて練習する、これを繰り返しやってください。そうするとクラブは絶対に外から入らない。
これが開いちゃうと、パカッと開いちゃうとこうなって変な握りになっちゃうんで、変な打ち方になっちゃうんで、ここを挟んだ状態にして素振りでもいいよ。やるとめちゃめちゃ切り返しのこの感じがわかるから、指のこういうなんか形とかがかっこよくなるんで、これ覚えてください。でこれもそんなにやんなくていいよ。もうここ筋肉痛になっちゃうから、まあ、1日10回素振りでもいいから、積み上げが大事ね。これ2つ目よと。右の V の字。さあ3つ目、トリガー。3つ目トリガーですよ。トリガー、これはここの引き金ですね。まあさっき親指って言ったら、今度は人差し指を悪さするから、この人差し指もこうだんだん力入ってくると、こういうふうに力でこう指がくっついちゃうから、ちょっとだけ離してください。ここをね、はい、離すことによって最後に指を使う、最後に人差し指、最後に人差し指っていうふうに、これが最後っていう印として離すの、うん、くっついちゃうと一緒に動いちゃうから、こういう動きなんですよね。つまりこうミルキングっていうんだけど、乳搾りっていうこと、まあ乳搾り逆なんだけどね。だけどこういうふうにこう最後に人差し指っていう、最後なんだよっていうことを教えてくれるために、ちょっと離すの、気持ちよ、気持ちいい、こんなんでいいかな。ちょっと離すだけで変わる。もうべったりくっついてこういうふうにやっちゃってる人が多いのでは、そうすると右手使いやすくなっちゃうから、このちょっと離す感じにしてあげると。でね、これね、ダメな例としてこういう人いるんだけど、これダメね。これだと逆にもう初めに使っちゃうから、ポチってなんかボタンを押すっていう感じになっちゃうんで、これやると最後じゃなくて初めに使っちゃうから、こういう感じにしてあげること。ちょっと離す感じですよ。間ほんとほんのちょっとだけ、開くか開かないかでもいい、くっついてる人もいるから別にいいんだけど、なんとなくちょっとこう人差し指は最後だよっていうふうに考えるようなグリップをしてください、右でね。さあこの3つですね、この3つ、やっていくと右手があまり使わさなくなるので、気持ちよく振り抜くことができます。はい、あ、補足としてここの V の字挟むと、何かこう出前持ちみたいに重たいものを持っている感覚になるんで、肘の位置安定するよ。こうやってトップの位置もなんかこうなってる人とかはここ挟むと、肘がどうしても開いちゃうんですとか、肘が安定しないんですってのはここ挟むとうまくいくから、これやっぱこれ大事ですね。じゃあ右手の使いすぎを直す方法3つ、 V の、指で握る、そしてしなりを感じるね、指で握って V の字を作ることによって、なんだっけ、 V 字を作ると何がいいんだっけ、あ、肘の安定とかクラブが動きすぎないってこともあるしね。そして、人差し指少しトリガーにすること、この3つ、これによって、手首の使いすぎ、これも防げますから、こんな感じで右手の使いすぎを防いだ上でちょっと打ってみます。こんな感じですね。はい、ということで、今日はグリップ、右手ね、使いすぎを防ぐ方法というのをちょっと、ね、グリップから解説してみたんで、アドレスに全て起因してる部分があるんで、あまりこうスイングのこと考えないで、グリップとか修正、スタンスとか、そういうとこから直してみると面白いかもしれない。ぜひやってみてください。ということで、このチャンネルではね、私のレッスン経験を毎日公開しているチャンネルです。ぜひぜひですね、チャンネル登録をして、もしですね、レッスン本当に受けたいなと思ったら札幌にいますから、ぜひですね札幌にお越しください。あとはオンラインサロン、それでも、遠く無理だって人はオンラインサロンで遠隔のレッスンとか、オンラインサロンでは限定動画、毎朝のラジオ、あとは、YouTube の先行配信とか、めちゃめちゃ特典あるから
めちゃめちゃ面白いんで、もしですね見たいという方はライトプランあるから7日間無料、遠隔レッスンはできないけどね、ここには激アツ情報がめちゃめちゃ入ってますから、ぜひそちらの方、見てみてください。では今日はこのぐらいで終わります。さよなら、バイバイ。最後までご視聴ありがとうございます。原田ゴルフからお知らせです。原田ゴルフではメールマガジン毎週月曜日発行しております。原田ゴルフから毎週レッスン書が届き、YouTube の動画の復習、そして圧倒的情報量、それは動画へも文章です。ぜひともですね、メルマガ登録よろしくお願いします。登録はウェブか概要欄で、こっちか登録は初月無料お試し期間です。ぜひとも登録よろしくお願いいたします。